日になってきました。さあ、これを遠くから鮎と八目を焼いていきたいと思います。今日は暑いですよね。その中で火も相当強い。めちゃくちゃ強い。この中でちょっと遠目から焼いていきたいと思います。こんな感じで焼いてますよ。よし。1時間やろう。